りの浅漬けの季節になりました。スイカか。500円なら、結構お買い得だな。枝豆か。プリンスメロンだ。今日の料理コーナーは、浅漬けを作ります。すごく濁ってる。キス、メゴチ、トラギスを狙います。では、開始。フグに餌を食われないように。餌を動かします。なんかヒットしたな。グーフー橋が開きそうです。橋なら、釣りと撮影がしやすい。大物狙い竿を追加します。糸を巻く。油断してると、竿、ドボンするぞ。小物釣りが今日のメインです。今日は、一応、魚が釣れる。まあ。フグとハオコゼ、ばっかり。雨が降ってきた。泳がせ餌にする。トラギスが釣れた。
結構降ってきたな。レインスーツを持ってる。裏地がないぞ。ムシムシしてる。これは、まあまあ大きいです。キスかな。グーフー。下の針が食われてる。ちょっと錆引きをやってみる。安物買いの銭を失い。なんかおるけど、釣れないな。この大きい針を使えば、フグを回避できるはず。まぐれで、高級魚が釣れないかな。このぬめっとした感じ。もしかして。針を大きくしたら、何も釣れなくなったなり。ポコポコしてるのは、多分、サバ。ヒット。なにこれ。やっぱ、ポコポコしてたのは、サバです。サバを釣って餌にします。なかなかサバが釣れない。濁りすぎのせいだな。すげえ濁ってる。砂利目を細かく切って針につけた。リアルの餌パワー。大
はメゴにイカは釣れないと思うが。まぐれで釣れるかもしれないので、イカも狙ってみます。小丸イカなら、釣れるかもしれない。重りが流されただけだな。浮きが沈んでる。根掛かりはしないはずなので、イカの可能性、大。今、いいところなのに。あ、浮いた。イカがサバを離した？いや、まだ浮きの動きがおかしい。合わせてみる。行くぞ。スカー。ダメ、重みなし。うん、重くない。根掛かりだったっぽいです。本来なら、デイツー案件ですが、今週は、毎日、雨が降るってさ。雨の悪影響がしばらく続くはず。サバが食われてる。イカに食われたのかな。もう、餌がありません。浅漬けを作ります。まずは、プリンスメロンを食べる。甘さが控えめだけど。香りがいいです。それでは、浅漬けを作りましょう。Azazook no Moto
水で薄める。神楽南蛮唐辛子です。浅漬けにするのがおすすめみたいです。ピーマン。明日の夜に食べます。プリンスメロンの皮の浅漬けじゃ終われない。人参と玉ねぎか。人参を買っとく。浅漬けにして食べます。やっぱり、濁ってる。サバ釣りに時間を費やす余裕は、ない。サバが釣れないな。ここなら、ポツポツ釣れる。箸、キープ。箸だと、釣りと撮影がしやすい。それでは、本番開始。サバ釣りを続けます。ぬめいってした手応え。ぐいぐいしてるぞ。大南海蛇だな。モザイクかけた方がいいかな。
リリース。とりあえず、夜も釣りするけど。何も釣れなくても、今日でこの動画は終わりにします。その場合、サバで大南海蛇を釣った動画にする。餌パワーが欲しい。餌パワー、全開。かけ針の実を使ってみる。これが最後のサバです。この針の実で、イカは釣れるのかな？いただいてみます。まずは、プリンスメロンの皮。キュウリより、ちょい硬い程度です。うまい。続いて、プリンスメロンの果肉。浅漬けにしない方がうまい。ガチ投稿なので、不定期投稿になってしまっています。通知オンにしてくれたら嬉しいです。